ちゃって、この間ね、線がここからね、弱いところから取れちゃって修理してもらったんですけどね、これこれ入れるときにね、落とさないように注意しなきゃいけないんですよね。これね、こんな感じね。で、まあこの溝にね入れて、そしてこれはこうフリーでね、どっちでもこうひっくり返しても大事なんですよね。大事なんですねというかね、まあこんな感じで、はい、ピタッとなったんですけど、今度落とさないように注意しなきゃいけません。なんとか落ちても大丈夫なようにならないかなって思ってますけど、まあそんなところです。でも嬉しいですね。はい、僕は何もできないので、まあこんな感じで既製品を作っていただいたものを購入して使うようにしました。はい。で、反対側はどうしてるかというと、反対側はこれなんですけどね、ちょっとバッテリーが足んないというか、あれ動くかな、動かねえか、動かねえ。ちょっと充電しようかな。こちらでやってます。ちょっとここは空いてますけどね、これにしようかな。これもらったね、ついてたやつで、やるかどうするか考えてます。はい、どうかな。まあ満足です。はい、まあ満足ということで、はい、回ってます。